こちらのテーブルご紹介します。2つね、はい、アルテックの 80A ワイド 120cm です、うん、お願いします、はい、ちっちゃめですよ、だいぶ、はい、こちらサイズは、うん、横が 120cm、はいはい、奥行きが 60cm、うん、はい、高さが720cm、そうそう、72cm なんで、はい、アルテックのテーブルは基本 72cm ですね。そうですか、はいはい、じゃあ、うん、こちらお値段が135,000円、135,000円、ホワイトが124,300円で、うん、バーチの方が135,300円。さっきとちょっと違うのは、そう、ホワイトラミネートにした方がお値段ちょっと下がるんですよ、はい、なんで結構本当アルテックのこのホワイトラミネート天板はお買い得、はい、お買い得よね、うん、L レックですよ皆さん、 L レックですよ、アルテックといえば L レックですよ、はい、ですね、ちょっと座ってみる、はい、これ、こがちゃんが好きな椅子ですね。座りやすい。座りやすい。お尻を押さえてみると、どうですか ?3 人どうかな、まあ、でも、ここ大人3人ですからね。うんうん、だからご夫婦と子供さん1人ぐらいですかね。だったら、全然いけるでしょ、うんうん。お子さん2人でもいけそうな気がする。ここね、頑張れば。で、おじいちゃん、おばあちゃん来たら、ここ座ってもらいましょうか。うんうん、はい、そうね。いい感じですね。そう。はい、だから全然120×60cmっていうと、やっぱりちょっと物足らないかなって感じ。うん、いやコネクトで販売してるテーブルって結構どれも大きいから、はい、僕らからするとちょっと物足らないような心配もあるんですけど、うん、全然いけるでしょ。コネクトのダイニングテーブルでは最小？長方形でいくと最初、まあ、90センチ角とかね、はい、75センチ角っていうのはあるけど、そうね、まあ、本当の最小でいくと75センチ角、正方形、はい、正方形の75センチはあるけど、はい、うん、まあ狭いっすわね、狭いっすわね、うん、はい、だからまあ、これぐらいの新生活に合わせたテーブルでいうと、まあ、これぐらいはあると嬉しいですよね。あとこれもしダイニングで使わなくなった時にデスクとして使い回せるサイズ感っていうのが嬉しいなって思います。そうなんですよ。だから例えばこれをとりあえずこの新生活では購入しておいて、うん、お家を建てるとか、うん、ちょっとサイズアップしたマンションに引っ越すとか、うん、っていう時 の、 勉強机とか、はい、お子さんが大きくなった時の勉強机とか、まあ、そういうのに使ってもらえると、うん、もうずっと使えるから ね、 そうですね。とりあえずで買っちゃうと大体ゴミになるんですよね。急いで間に合わせで買っちゃったやつは、でまた買ってる時に本当に苦しいんですよね、気持ちがね。そう、うん、値段の問題じゃないよね。そうそうそう、物を捨てるっていうね、辛い、使えるのに、そう、うん、っていうのが、あの時に出したお金なんだったんだろうなと思いますね。へぇ、ね、そうそう、はい、こんな勉強机だったらね、うん、勉強しますよ勉強しますよ、バカな、うん、いやでも、はい、いやでも、だ本当に子供が大きくなってもお母さんのなんか机とし したりとか、ね、はい、本当にずっと、うん、使い続けれますよね、うん、横に座っても教えられる幅ですね、ですこのお子さんにお勉強を、うん、身長何歩いくつでしたっけ。161です、はい、161です。161と178、8っていうとちょっとサバ読んだことになるけど177cmです。178cmですね、はいはい、158cmで、低く感じます？全然、やっぱシートハイが、うん、まあ、アルテックのスツールが435ですね、ね、はい、そう、なんで全然気にならないですよ。ごめんなさい、なんか435です。 435mm、はい、スツールが、うんうんうん、まあ椅子も大体それぐらいです。こんな感じだから、さっきよりは、CPH とかに比べるとやっぱりちょっと下がったなっていう感じはありますけど、あ、そうですか、うん、
え、ないぴったりです、私。ああ、じゃあ、多分そう、はい、日本人の女性、平均的な身長からすると多分これぐらいのサイズ感というか高さが、うん、まあ、ベストはベストだと思いますね。次行きますか。ちょっとあ、まとめます、はい、はい、まとめです、はい、では、アレテイク 80A です。ワイド 120cm です、うん、どないなテーブルですか。じゃあ、おすすめ、もう一回おすすめちょっとプッシュして、はい、ホワイトラミネート天板ですね。こちらは摩擦に強くて、うん、で、通常のラミネートより少し厚みのあるものとなってます ね、うん、ね。あ、そうなんですね、はい、ここのラミネートが。そうですね。で、普段のお手入れとしては湿らせた布で拭いていただければ大丈夫です、ね。うん、俺も全然お手入れなんですかね、はい、はい。家でデスクとして使ってますが、セブンチェアは合いますか。家でデスクとして使っていますが、セブンチェアは合いますか。あ、まあそれでもいいし、あっちでもいいし、あっちでもいいし、どんなセブンだとか。すごいね、何でも出ますよ、何でも出てきますよ。雰囲気、あ、こっちが雰囲気合ってるけど、でもこのベルベットにちょっとかっこいい黒いライトとか合わせてもいけますよ、ね、合わせてもいけますね、うん、差着は43と720だから問題ない、29センチの差着、はい、問題ないで大丈夫です、はい、セブンチュアぜひ検討してみてください。逆に今椅子何組み合わせてるんですかね。そうですね、なんかご検討されてるっていうことですね。セブンに変えようかなっていう感じで、はい、あ、デスクやったらこの今フルパディングでね、これは生地ですけど、レザーでやってるんで、エッセンシャルレザーね。そう、それがもうすごいクッション性があって何時間でも座れる柔らかいやつなんで、何時間でも座れちゃうね。何時間でも座りたくなっちゃう、わざわざ座りたくなって触りたくなっちゃうようなレザーをやっております、はいはい、こっちもよろしくお願いします、はい。